そう、ギョイ、そうそう、会える。ギョイ。戻ってきたのね。知っているんでしょ、エレナさん。あなた一人ではもうどうにもならない。そう、ミスト。ミストはドノバンの組織と聞くが、アルファ計画は最終段階へ移行する。だからさ、エレナが呼んでるんだって。ハヤテよ、気の迷いは禁物。なんだってんだ、いきなりドカーンって。ところであんた、俺に何の用だ。あんたを試しに来たのさ。あなた変わらないね。アイネ、頼むぞ。よい。アルファ1号2を探しています。一体何の話。こそ兄さん、アルファ1号2の行方はまだつかめていないわ。お前一人に背負わせはしない。私がケリをつけなきゃいけないの。あんたに会わせたいのがいるとか。俺に会わせて。ありゃそこいらの人間の仕業じゃ。ドアテックは関与していません。そこのお嬢さんはあんたの使いか。私の手で終わらせたいの。ドネ、テストの結果には満足している。お前、何をしている。貴様、兵士にでもなったのか。霞を追っている。おお、ちょうどいい。ジョイとあんたと試したいことがあるんだが、いいか、無限転身流ってのをジョイと見せてみる。何のためだ。あんたと同じものを探してるんだ。遠慮はいらねえ。こんなところにいたのかよ。探したぜ。お二人さん、エレナが呼んでるぜ。地球の平和に関わる重大な話があるってよ。さあさあ、乗りに乗りに、お嬢さんもお待ちだぜ。やっぱり可愛いね。俺様のヘリがよく似合ってるぜ。リュウ、あいつはその俺のヘリには乗らねえってさ。さあさあ、あんたも乗りねえ。俺もお前のヘリは遠慮する。はっきり言わせてもらえば趣味が悪い。おお、あったまきた。ぶっ飛ばしてでも連れてきぜ。ジョイと行くところがある。エレナ様にはそう伝えな。はい。忍者どもが餌に食いついた。エレナも動き出したようだ。警戒した方がよい。このラボごと沈められてはかなわんからな。偉そうに。
おい、上空からの監視を強化しろ。先に戻っている。一杯やってくる。承知しました。おお、あんたが先とはね。手間をしたようだね。その傷、一生もの。ちった男前になったか。まあね。あんたがいるってことは当たりだな。お久しぶりね、バース。おお、エレナじゃねえか。久しぶりだな。あなたがここで働いていることは聞いているわ。施設長からも随分信頼されているようね。どうぞ続けて。おお、世話になってるぜ。元気そうで何より。引退したんですってね。伝説のレスラーも年には勝てないってことかしら。若いもんに場所を譲っただけの話よ。俺はまだまだ現役だ。泣けるね。ここなら一人になれると思ったのに。見たことある顔が二つも。あんた、引退したんだろう？その馬鹿力なら、まだやれるんじゃない？あなた、ここになんのよ？決まってんだろう。いい男を探しに来たのさ。一番乗りはココロちゃんでした。イエーイ、ヒューヒュー。イエーイ。ココロ、久しぶりね。あなたのお母様ミヤコは元気かしら。一緒に暮らしているのでしょ、東京で。あ、お母さんは船でどこかよく言ってはりましたけど。あら、そう。ミヤコにはドアテックジャパン支局長としていろいろ頼みたいことがあるのよ。そうなんや。お母さんとはお仕事の話はしませんさかい。うち知らんことばっかりや。それでエレナさんのお父様ってどんな人でしたの？優しくて素敵な人でしたわよ。
そう、きっとあなたのお父様もそうだと思うわ。うちお父さんのこと覚えてないんです。心、あなたがどれくらい強くなったのか見せてちょうだい。リサとミヤコ、なぜここに？あなたたち、ここに何の用かしら？お嬢様、私たちは施設の視察に。私が聞いていないのはどういうことかしら？